はい、皆さんこんにちは、ゆうカフェのゆうかです。ちょっと風邪気味で声がこもっちゃってるかもしれないんですけども、お許しください、今日はこの間タイに行ってきた時に、バンコクにもセフォラがあるんですけども、セフォラは皆さんご存知ですよね。アメリカのソニプラ、日本でいうソニプラみたいなドラッグストアなんですけども、ここでホリデーコレクションとか、あとはいろいろ購入してきたので、セフォラ購入品を今日は見ていきたいと思います。それでは早速見ていきましょう。一つ目はじゃらん、こちらなんですけども、フレッシュの有名なリップバームと、これで、820バーツでした。フレッシュはね、ちょっと久しぶりに欲しいなと思っていて、ミニサイズのこちらがあったので、旅行に行く時に持ち歩きやすいなと思ってこちらを購入してみました。こちらの2つなんですけども、年末年始に日本にも行きますし、あと2月にもちょっと海外に行く用事があるかもしれないので、ミニサイズで結構最近も集めていて、でまあ発色としてはリップなので、こうほんのり色づく感じ、香りもすごく良くて、黒糖のなんかブラックシュガーの香りがします。で、あとこっちはね、どういうものかっていうと、ブラシャーにもなるしリップにも使えるっていう、結構グロッシーなタイプですね。あ、違うか、リップクリームL と R 間違っちゃった。うん、あのここには使うっていうよりは全然グロスというかリップトリートメントでした。ですよね、このテカテカしてるはずないからはい、そんな感じのリップ商品2つが入ってるリットを購入しました。2つ目はベネフィットのアイブロウになります。これは500バーツでした、セフォラで。今これもミニサイズなんですけども、セフォラではこうミニサイズで有名な商品を売ってるコーナーがあるんですけど、そこでさっきの商品もこの商品も購入してみました。まあベネフィットのアイブロウはとっても YouTube 内でも有名なので描きやすいかなと思ってます。でお色は3番の色かな、ナンバー3って書いてあるから3番の色だと思います。これもまあペンシルタイプのアイブロウが欲しいなと思ってたのでちょうどいいかなと思います。それでは3つ目はね、ダランバーバリーのリップが、ちょっと色味がすっごい可愛くてどれを買うかで迷ったんですけども、じゃあこちらです。これが1045バーツでした。こんな感じの色味で、すごく落ち着いたバーガンディーの色味してみると、ピンクがかって少しくすんだバーガンティーのお色になってます。まあこの季節すごい使いやすいだろうなと思って購入してみました。それではラスト、セフォラの購入品のラストはじゃじゃんじゃん、うわー、このキットなんですけど、しかもさ、これすごい安かったの。お値段はこちらになります。めちゃめちゃ安くて、1個ぐらいはあってもいいかなっていう商品なので、まあアイシャドウからもうブラッシャー、ハイライター、シェーディング、ファンデーション、アイライナーとかまで全部揃ってるキットなんですけども、これ1個あったらすごくいろんなメイクアップができるようになると思うので、私結構色味が偏ってたりするので、今まで使ったことない色味とかにもこのキットだったら挑戦できるかなと思って購入してみました。うわー、すごい、なんかあのマーベルのさ、ヒットマンとかそういう感じこういう風なデザインになっていて、この名前がね、Into the Stars Palette って言うんですけども、だからこうちょっとクリスタルというか星みたいな感じになってるのかな。じゃじゃん、この一つ目の段がこんな感じ。これが全部アイシャドウなので、まあ何をどう使っていいかっていうちょっと説明みたいなのも書いてあります。そうこう開けるんだ、すごい。うわ、こっちがリップグロスたちだって、全部リップグロス。こっちがアイライナーと眉毛、アイブロウたち。あとはこっちからジャーン、お茶さんだ。それがブラッシャーズ、チークですね、チークと、あとこれは何、シェーディングとかハイライターとか
でこちらはもっともっとアイシャドウもっともっとアイシャドウ、ね、すごく盛りだくさんな内容なんですね。でもこの価格でこの量はどういうことなのって感じなんですけど、なのでまあ持続力だったりとかクオリティまでは求めませんっていう感じで一応まあメイクアップトライしてみたい人とかいろんな色味をね使ってみたいっていう人にはまあ結構いいかなと思って、私もこちら購入してみました。なのでこれからまあいろんなメイクアップ動画でちょいちょい登場するかもしれません。ではこんな感じの結構いい買い物だったの、セフォラでいろいろ購入してきた購入品たちでした。セフォラはね、海外旅行行く時のすごい一つの楽しみでもあるんですけども、韓国にも入ってないので海外旅行に行った時にワクワクしていつも寄る場所の一つです。それでは今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。ひなさんの参考になったら嬉しいです。インスタグラムとツイッターのフォロー、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは次の動画で会いましょう。バイバーイ、アンニョン。Shine in like the snow. Listen to your heartbeat.